道具です。オンですね。デコンプレバーですね。これを硬くなったとこから押して少し軽くなったところまでやっていきます。レバーです。温まるまで少し時間がかかります。チョークを戻してから乱気してください。ガソリンのコップですね。普段使わないときはオフにしてください。オフは横です。で、真ん中でオンです。で、こっちでリザーブになります。必ずエンジン止めたらオフにしてください。で、ライトはこの位置ですね。これが上にやるとスモール、もう1個やるとオンです。で、こっちで切り替えですね。で、これ左側はパッシングになります。で、ウインカー。これがデコンプレバーですね。押すとデコンプつきまして圧縮が抜けます。それで上視点探りやすくなります。ガソリンタンクですね。で、ギアは